谷内正太郎は、日本の外交官。外務事務次官、政府代表、内閣官房参与、国家安全保障局長、内閣特別顧問を歴任。石川県生まれ、富山県育ち。貧しい環境で苦労して育つ。大学時代は、若泉敬主宰の研究会に参加し、研鑽を積む。学者を目指して、大学院に進学するものの、指導教官の急死などで断念し、外交官となる。外務事務次官としては、異例の3年1月4日から2008年1月17日、お務め、安倍内閣の外務大臣、麻生太郎の提唱した、外交方針の策定、実行に、中心的役割を果たした。退官後は、早稲田大学、慶應義塾大学湘南藤沢キャンパス等で、教鞭を執り、前記大学合同の授業は、谷内塾と呼ばれた。なお、東大からは、専任講師をオファーされたが、教授職を希望して断った。2012年に発足した第二次、安倍内閣では、内閣官房参与に就任した。外務省における、田中眞紀子と、鈴木宗男の争いにおいては、田中眞紀子に忠実に仕えた。鈴木宗男に対しては、私は、鈴木さんには詫びない。鈴木さんの考え方は、外交論として、筋の通ったものだ。それを踏まえた上で、外務省の方針を決める。それで、鈴木さんとぶつかるなら、残念だけれども仕方がないという態度をとり、後日の鈴木宗男バッシングにも加わらなかった。これを鈴木に伝えた、外務省の情報官、佐藤優によれば、それを聞いた鈴木は、谷内はしっかり者だと言ったという。佐藤も、谷内を、官僚道をわきまえた人物と評価している。2009年4月17日付の毎日、新聞朝刊に掲載された、北方領土に関するインタビューで、個人的には 3.5 等辺間でもいいのではないかと、考えている。北方四島を日露両国のつまずきの石にはしたく、ないと述べ、四島すべての返還に固執するべきではないとの考えを示した。同年4月20日に、外務大臣の中曽根博文から、この発言に対し厳重注意を受け、全体の発言の流れの中で誤解を与えるような発言があったかもしれない。深く反省していると述べた。2013年11月、週刊文春に、第二次、安倍内閣に、カジノ構想実現を強く働きかけていた、セガサミ会長の里見治と、同社の顧問を務めるなど、公私ともに極めて親密な関係にあると報じられた。同年12月の報道によれば、里見がかつて入管難民法違反で逮捕された、ホステスママが経営する赤坂の、高級韓国クラブにも出入りしており、その交友はかなり古い時代からのもので、セガサミー社のゲーム機の中国への輸出解禁にも協力している。また、谷内が主催する、政経勉強会、感想会の事務局長は、漫画版権管理会社の経営者で、かつて経営していた大阪の不動産会社が、90銭からの多額融資を焦げつかせ、役員を務める。大蔵官僚出身で、元衆議院議員の村田義孝に高額報酬を支払っていたことを報じられている。第一次、安倍内閣では、安倍首相の初外遊である、電撃訪中を共に、日中総合政策対話を行ってきた、中国の太平国と交渉にあたり、実現させた。第二次、安倍内閣誕生後の2015年7月の訪中以来から、中国政府と、日中ハイレベル政治対話を定期的に行っており、谷内が安倍政権で重要な役割を果たしていることから、日本の一官僚に対するものでは中国は異例の厚遇をしていると石平は評している。2016年11月には、ロシア連邦大統領のウラジミール・プーチンの訪日に備えた予備交渉をロシアのパトルシェフ安全保障会議書記と行い、北方領土に等返還後の米軍の基地配備について、問われ可能性を示唆して、ロシア側を仰天させた。外交をめぐっては、中ロとの経済協力に慎重であり、ロシアとの共同経済活動や中国の
一帯一路や英武への参加に、積極的な秘書官の今井直哉との政権内での対立も報じられていた。2018年米朝首脳会談では、事前に行われた安倍首相とアメリカ合衆国大統領のドナルド・トランプによる日米会談などのための訪米に同行した後、情報収集のため金杉憲治外務省アジア大洋州局長と共に現地シンガポールに派遣された。2019年9月13日に内閣改造に合わせて国家安全保障局長、内閣特別顧問を退任。2019年4月26日、米国の国家安全保障担当補佐官、ジョン・ボルトンとの会談。ありがとうございます。